これ浜台やね、この辺りは。ちっちゃいな。尾長台の辺り。3キロしかないな。尾長台の辺り。これが尾長台の辺りです。水深466m。降ってますよね、これ。いくつぐらい下がってますか。あと2匹乗るのを待っとこうか。あ、これ食ったんじゃない今。食った。ほら。そう。食ってるじゃん。いや、これ本物かも。いや。一投目だからや。あ、いいとこいいけどや。一投目から来ましたね、これ。おそらく。うわ、乗った。弓なり。何キロぐらいですかね。10キロはないね。8キロない。ビーストマスターの6点が唸ってます。これは楽しみやね。いや、本物よ。うん、本物よ、本物。幸先いいね。これあと3分、4分ぐらいかかります、上がるまで。いや、2分ぐらいで上げるけども、金なんですよね。まあまあ大事にね、大事にね、はいはい。青い海、青い空。やがて真っ赤な魚が浮上してきます。これ素人目には赤棒確定なんやけど。違うな、2匹は赤棒ね。8匹。2匹はついてるな。8匹確定したんやけど、さっきの引きで。2匹ついてるな。はい、残り。はい。今日の透明度やったら30メーター下から見えるね。50切りました。引き始めております。あー、動いとるなあっていう感じかな。いやいや、大丈夫大丈夫。あ、見えましたよ。はい、じっくり見てください。あ、本物本物。あー、綺麗ね。ほらね、言うでしょ、ほら。ふぅー、最高。ほら、2匹ついてる気いったでしょ。さすがプロ、やりましたね。やろうか。もうこれ1投目でこれやったら完璧じゃないですか。これを、や、仕掛けとかと、あ、仕掛ける。帰れるね、もう。みんなこれもんやからね、よーみとってよ。これ浜台です。1匹浮上してます。慌てて必死に拾いに行きます。ん？なんじゃいこれ。誰かが釣った魚投げたんじゃないの。何？あれよ、アマダイよ。アマダイゲット、アマダイゲットです。拾いました。最高。